にわからです。にわかです。前回のスピンコブラはコース走行がスムーズではありませんでした。ブレーキも入れていたので遅くてカクカクでした。そのため PID 制御にすることでスムーズに走らせます。早速導入しました。何が違うんですか？簡単に言うと変化の様子に対応できるようになります。例としては、ステアリングを切っても壁との距離が変わらない場合はさらにステアリングを切ります。さっきから徐々にステアリングが切られていますね。また、急に壁に近づいた時はステアリングを強く切ります。前回採用の壁との距離に応じてのステアリングは残っていますか？こちらも残っていて機能を追加した形です。それでは早速走らせます。全然ダメです。調整が必要なのでうまくいくまでやりましょう。ダメです、ダメです、ダメです。調整が面倒です。コースから部屋に移動パソコンにマイコン接続コード修正書き込みコースに戻って走らせる。少し値を変えるだけでも部屋の往復とマイコンの書き込みが発生するので面倒です。何かいい手は、ありました。スマホで値を調整します。昔イベントでブリンクやりましたからね。参加しておいてよかったです。マイコンが通信できる必要があるのでこのマシンに乗っている車は使えません。無線モジュール付きかつ小型かつ開発ボードな M5 スタンプピコを使います。自責取得済みなのが強いです。マイコンを変えるってことは回路そのまま使えませんよね。なので実装基盤図を書きます。部屋の往復の手間は嫌なのにもっと面倒な作り直しはするんですね。もともとこれの次のマシンには無線を載せる予定だったのでテストも兼ねています。ああ、こんなツイートもしてましたね。一体何を作るんでしょうか。比較倒れにならないことを願っておいてください。こちらの回路に話を戻しますが、マイコン以外にもアップデートしています。何か改良点ありましたっけ？センサーを前方斜めに2つ真横に2つの計4つ付けます。前回は真横でしたね。センサー斜めにすることで手前でカーブを検知することが狙いです。加えてモーターの制御をトランジスタからモータードライバーにしています。バックしないならモタドラの意味なくないですか？モーターを強化します。手持ちのトランジスタ弱いですからね。これでいいかな。基板は縦置きです。再度マイコンだけで干渉を確認しておきます。干渉してますよ。過去の私は何を見ていたのでしょうか。旅行機に戻します。しかしプロペラシャフトに基板が干渉します。がっつり当たっています。問題ないので基板を書き直します。いやいや、マイコンの足が干渉していましたよ。このマイコンのこちら側の足はパソコンとの接続専用にしています。だから接続用のソケットを立ててましたよね。このソケットをマイコン上に乗せれば解決します。これで基板を大幅に細くすることができます。これなら基板を横置きにしてもプロペラシャフトと干渉しなくなります。あとは塗りつぶして、外形を囲って、完成です。かなりスリムになりました。加えてジャンパも1本まで減らしました。気分がいいです。フラットキャムで切削データを作成して、基板を台座に固定して、原点を合わせたら、CNC で基板に回路パターンを彫ります。モータードライバーは表面実装 IC にしているので、できるだけ切削の彫りを浅くして細かいパターンが出やすくしています。表面実装 IC のピンはいつものに比べて細かいですからね。ランドの穴を開けて外形を切り出したら切削完了です。電子部品をハンダ付けします。表面実装 IC はすでにハンダ付け済みです。さすがに撮影しながらは厳しかったですか？ CNC による切削なので細かいパターンが出るか心配でしたが、問題なくハンダ付けできました。CNC 強いです。ちなみに IC のパッケージは SOP8 です。話は変わって、今回は配線をすべてピンソケットにしています。前回はピンソケットの干渉で配線が基板に直付けでした。取り外しができないと配線で苦労します。ピンソケットは小さいものにしています。最後に 5V への高圧レギュレーターをつけます。マイコン用ですか？どちらかというとセンサとサーボです。できました。かなりシンプルにまとまりましたね。なんとか収めました。機体に移ります。こちらが改良したシャーシです。今回は走行特化にしたので、前回ギミック用につけたサーボを除去しています。うまく動作しなかったやつですね。両サイドには真横検知用のセンサーを搭載します。そうするとバッテリーはいずこへ？前回はサイドに収めていましたよね。センサー台をシャーシ下まで延長することで、バッテリー置き場を確保しています。結構広いです。バッテリー容量も 100mAh から 300mAh に増やしています。モーターを強化するからですか？これまで使っていたモーターは小型でギア付きでしたが弱いです。金属ギアなのがうまみです。こちらが新しいモーターです。大きさ同じでパワー変わるんです。グッドです。ギアボックスを付け替えます。だから同じサイズを選んだんですね。新しいモーターは軸が長すぎるので、切ります。これでピニオン付きモーターになりました。ネジ穴の位置が合っていません。シャーシにはめればギアボックスとモーターが固定されるので問題ないです。動作テストです。勢いよく回りました。バッチリです。動作音の大きさから全く違います。無負荷電流での比較、旧モーター。30mA 程度。新モーター。150mA 程度。走りが楽しみです。バッテリーを 300mAh にするので専用の充電器を作ります。電流調整用の抵抗を取り外して、データシートの式に従って抵抗を付け替えます。今回は 300mAh なので 3kΩですか？これで OK です。ピンソケットも立てておきました。充電前。3.9V 程度。充電後。
4.1V 程度。問題ないです。センサーはこのようにつけました。斜め2つと真横2つですね。配線を細いものにすることでシャーシ下を通しています。ピンソケットをピンヘッダとして使うことでマイコン下にピンを取り付けられるようにしています。かなりの小型化に貢献しています。センサーの他にも、モーターやサーボ、電源も同様に配線とピンを取り付けています。この作業が一番時間がかかりました。配線ですから。もっとハイセンスな配線センス。すべてのパーツが揃ったので組み立てます。今回はモデルやパーツの使い回しができるので短時間で作れると思っていましたが、センサーや配線、回路、バッテリー、モーターなど、改良した点も多くあったので意外に時間を取られました。特に配線ですね。いつもはとにかく配線で汚くなるので、綺麗に見せるために小細工していたら断線やツンする点によるやり直しが頻発して、かなりの労力と時間を使うことになりました。その代わりに配線は満足のいく仕上がりになりました。気に入っています。ちなみにバッテリー端子の収まりは偶然です。ここからが本番です。今回の目的はスマホによる PID 制御の調整です。そのためにマイコンを変えたのが発端でしたね。コントロールにはブリンクを使います。これによりスマホからマイコンに指示を出したり入力をモニタできたりします。ボタンやスライダーを配置していきます。直感的でいいです。マシンを起動すると、マイコンが Wi-Fi に繋がります。ライトは繋がった合図です。早いです。ボタンをタップすると、モーターが回りました。スライダーをいじると、速度が変わりました。このようにコントロールできます。便利です。それはいいですけど制御が変ですよ。近距離でステアリングの変化がないです。これはコースの特徴を考慮できていなかったのが原因です。コースのカーブが緩やかすぎるため、壁検知の開始がかなり遅いです。これはセンサーの LED 光が受光部へほとんど反射せずに、センサーが反応し始める距離がかなり遠くになっています。つまりこういうことですか。カーブの角度が浅すぎるため反射光が入ってきません。これにより急激にステアリングを切ることになってしまいました。サイドのセンサーは後ろについているのでカーブに使うには検知が遅すぎます。ということで作り直しました。維持として5度だけ斜めにしています。これを取り付けて、完成です。PID チューニングスピンコブラです。ホイールに何かついています。壁衝突保護キャップです。テスト中にタイヤと壁が当たって何度もステアリングの棒が壊れたのでその対策です。早速走らせましょう。それでは動作へ。レッツゴー。これがコントロール画面です。PWM 調整。速度が変わりました。P 制御調整。壁との距離に応じたステアリングの強さが変わりました。I 制御調整。ステアリングを切り続ける強さが変わりました。D 制御調整。急変動に対するステアリングを切る勢いが変わりました。ブレーキ調整。ブレーキの利きが変わりました。ロマン機能としてステアリングの制御の様子をグラフ化しています。まさにロマンです。それではコースで走らせます。調整前。調整後、滑らかかつ速くなりました。ところどころ壁に当たっています。速くするとどうしても当たってしまいます。レッツゴーで自動走行である GP マシンに、ローラーがついていることが理にかなっていると分かりました。ちなみにステアリングはちゃんと効いています。約4ヶ月間もスピンコブラの開発をしているからそろそろ別のマシンを開発しようかしら。来ましたか、バトンタッチです。2年前のリベンジですね。楽しみです。それではまた。